朝起きたらテントウムシの死骸が目の前に。気持ち悪いって最初思ったんですけど、そのテントウムシ羽を広げたままだったんですよ。だから最後まで力を振り絞って飛び立とうとしたのかなと。もう寿命だからいいや感はなくて、羽を広げて役割を全うしてたように見えたんですよ。で、その子結構でかい成虫だったんで気になって調べてみたら、去年の秋に生まれて冬を越したベテランっぽいんですよね。サバイバルを勝ち抜き、やっと暖かくなった4月の空を飛んでいたのかもしれない。って思うと、この小さな体でめちゃめちゃ根性あるなって思って。まあ途中から私は何を喋ってんのかよくわかんなくなってきたし、まあ家の中に来られると途端に気持ち悪いってなる虫さんたちだけど、それでも最後にわざわざ私の枕元まで来たのは、最後まで自分の行きたい方へ行けよって伝えてくれたのでした。多分それをあなたにお伝えしました。はい。